はい、誰も聞いてない国さんラジオ、始めていきたいと思います。今回は、第4話、500キロ超えということで話していきたいと思うんですけど、このタイトルの500キロ超えっていうのはこれ体重です。まあ、ウーバーピックアップ行ったら多分マオリだと思うんですけど、マオリの若い女性で、4人ですね。でこれがまた失礼なんですけど超デブなんですよね。多分なんですけど1人100キロ超えは行ってると思うんですよ。で、もう乗ってきたらもう車がずしんとこう沈むのがもうわかる。それもう4人なんでかなりこう沈んでる感じ、車が。で発車する時も結構なパワー使ってエンジンがパワー使ってる感じっていうのが分かって、でもうキッツキツなんですよね、車の中が。なんか酸素も薄いし、でコーナーでこう曲がるたびに車の重心がやっぱりすごい傾いて、でもそのマオリの女性たちがもうキャーみたいな感じで曲がるたびにもうキャーキャー言ってるんですよね。でおいおいおいと思って、でまあピックアップしたところからドロップオフのところまで、まあ車でまあ20分ぐらいのところで、なんかウェスタンスプリングスのところでなんかイベントでコンサートがあるみたいで、まあ、そこまで行くっていうことだったんですけど、まあなんていうんですか、まあ、20分ぐらいの距離なんですけど、本当にガソリンのレベルがもう1減ったんですよね。うわーと思ってやっぱすごい使ってんだなと思ってパワーを。まあそんな話です。ご清聴ありがとうございました。